皆さんこんにちは。レスティレ。チベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラクフェルと申します。チベット、ダライラマ法を、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は宗教の名のもとに行われる暴力を非難しました。ダライラマ法はマレーシアの新首相に祝辞を送りました。ペンバースリン出席大臣はヒマーチャルプラデシュ中央大学でのイベントチベットダイアローグに参列しました。内閣常設戦略委員会は3回目となる会議を開催しました。亡命チベット議会が戦略会議を行いました。チベット事務局ジュネーブのティングリ主義代表はイタリアのミラノで2日間の会議を開催し、チベット人の亡命と民主主義について語りました。チベット事務局南アフリカのヌルドルチェ代表はチベットの環境問題についての講演を行いました。アメリカ合衆国の CECC 中国問題に関する連邦議会行政府委員会は年次報告書を発表し、中国政府とダライラマ法皇の間の対話を再構築を提言しました。オーストラリアで第1回チベットロビーデーが開催されました。政治的な考えや宗教観による対立により社会が不安定になりつつある今日において、ダライラマ法皇は各宗派の結束と他宗教を尊重することの重要性を強調されました。용대기요리 베나 아프가니스탄으로 출루 땡기체데야 다디 로팜부 시오지레샤 아주 출루 상월로 아니 떠주면자 요리데 이네 밀어 팬심체야 그 지리야 그게 샴데 주야 승에디 출루 상회 속도가 저랑 아주 출루 상마 tum부치야디韓国のグループの主催による法案において、法皇は10月にサウルで発生したハロウィンの転倒事故の犠牲者のために特別な祈りを捧げられました。また法皇は韓国と北朝鮮の平和と和解のために祈り続けていると述べられました。法皇は11月25日ナガルジュニアの根本中論中について2日間の法話会を行いました。この法話は韓国のグループの主催でダラムサラのツクラハンにて行われたものです。ダライラマ法皇はマレーシアの新首相に就任したアンワル・イブラヒム氏に召喚を送り祝辞を表明されました。法皇は1982年にマレーシアを訪問し、故トング・アブドゥル・ラーマン元首相をはじめとするマレーシアの指導者たちと会談したことを振り返りました。法皇はアンワル・イブラヒム新首相が目の前に立ちはだかるあらゆる困難を乗り越えてマレーシアの人たちの願いを実現するよう記念されました。11月24日、ペンバズル出席大臣とサムドンルムチェ元出席大臣はダラムサラのヒマーチェル・プレデシュ中央大学で開催されたイベントチベットダイアローグに参列しました。このイベントはグルディープ・チャント・アグネホートリ教授にスワミ・サチャナンダ・ストークス・サマン賞を授与する式典と同時に行われたものです。さらに11月22日火曜日、ペンバズリ出席大臣はカンジンキ省の内閣事務局でネパールのパガン・ドゥンドゥブディン総員の2層らと面会しました。出席大臣はおよそ50人の2層への挨拶で、亡命チベット人はチベット内部にいるチベット人の代表者であり弁護者であると強調しました。また現在チベットにいるチベット人の現状について説明し、チベットの礼儀史についてできる限りたくさん勉強するよう助言しました。11月25日、第6次内閣常設戦略委員会は今回3回目となる会合をダラムサラにて開始しました。
3日間にわたるこの会議では、ペンバツリン出席大臣が議長を務め、委員会の全メンバーらが出席しました。会議で委員会は現在実施されている長期的なプログラムの経過について確認し、議論を行いました。また、委員会の方針に沿って今後の提言活動について協議する予定です。11月22日火曜日、亡命チベット議会議員がダラムサラに集まり、ブレインストーミングと戦略会議を行いました。チベット亡命議会の憲法ソナムデベル議長は、この会議はチベットの深刻な環境問題と人権状況について話し合うとともに、中国の社会形成について深く学ぶことに重点を置いていると述べました。会議では、バラナシの中央チベット研究大学のチャンバーサムデン教授やチベット政策研究所のテンジンツルジン博士、デシェン・パルモ氏、そしてシリン・サンドゥ氏などの研究者らが講演を催をしました。チベット事務局ジャネーブのティングリチュキ代表は、イタリアのミラノで永遠のチベットと題した2日間の会議を開催し、チベット人の亡命の旅路と先見の目のあるダライラマ保護の指導によって、亡命チベット人社会において画期的な民主化が行われていることについて力説しました。この会議では、講演者として複数の著名人が登壇しました。チェ・ジュンペマ元大臣は1980年代にチベットの実態調査団の一員としてチベットを訪れた際のチベットの子どもたちに福祉に努める亡命者の旅の記録やチベット人の状況の観察結果について話しました。ティングレ主義代表は、ダライラマ法王のもと、特使で CTA の常任戦略委員会の顧問であるゲルサン・ギャルセン氏と共に政治問題と題するセッションで講演し、ダライラマ法王の将来を見据えた温情ある指導によって亡命チベット人コミュニティにおいて本格的な民主政治が発展したことを話しました。この2日間の会議は、イタリアチベット協会、ガンデンポラン基金財団、インターナショナルキャンペーンフォーチベットイタリア、在イタリアチベット人コミュニティの協力を得て、イタリア仏教連合が主催したものです。チベット事務局南アフリカのヌルブドルジ代表は、11月20日日曜日に開催された会議でチベットの環境問題についての講演を催しました。この講演には、気候正義検証、グリーンピースダーバン支部、ゼロウェストダーバン、カルチャーオフレジスタントネットワーク、異宗教間青年環境フォーラムなど、ダーバンにある17の市民団体の代表者と環境活動から50人以上が参加しました。南アフリカチベット事務局の報告書によりますと、チベットで起こっている気候変動とチベットを水源として生きる数十億の人々への影響について、参加者らは多くの新たな知見を得たと述べていたということです。11月16日、アメリカ合衆国の CECC 中国問題に関する連邦議会行政府委員会は年次報告書を発表しました。報告書で提示された内容は、国際法上のチベット人の自決権に基づき、中国政府とダライラマ保護の間で魔の対話を再構築するための提言や、在中国米国大使と国際機関の代表者を招いてペンチェンラマ11世原点主義今氏の面会を要請したなどの平和的に人権を行使したということを理由に、拘束かつ投獄されているチベット政治犯の解放要求などです。また CECC は、国連の専門家や特別手続き担当官がチベットを訪れ、植民地式の寄宿学校の状況を評価するよう要請しました。今年の報告書で再び言及されているというのは、中国における中央集権的な政治支配、ひどい人権侵害、残忍な検閲、拷問、人権活動家の拘束、断続する大量虐殺、加速する中国化や厳しいゼロコビット政策によって中国、チベット、東トルキスタン、香港、マカオにおける強権的で持続可能な政策を
強制しているということなどについてです。11月21日月曜日、オーストラリアチベット評議会の主催で第11回チベットロビーデーが開催されました。この活動では、オーストラリア政府に対し中国政府の干渉を受けず、ダライラマ14世の継承を守る政策を打ち出すよう呼びかけました。オーストラリア各地から集まった15人の若きチベット人代表団が、各党から集まったおよそ30人のオーストラリア連邦議会の代議員かつ元老院の議員らと面会しました。オーストラリアの1000人以上の人々が中国政府の干渉を受けず、チベット仏教の伝統と宗教によって任命されたダライラマ法皇のみを承認するという誓約書に署名した。オーストラリア連邦議会緑の党のジャネット・ライス元老院議員は、ダライラマ法皇の継承について、またチベット人代表団から説明のあったペンチェンラーマ11世の消息についても懸念を表明しました。チベットロビーデーは、オーストラリアチベット評議会がチベット人コミュニティと共同で毎年開催しているイベントです。チベット人やチベット支援者が集まり、オーストラリアの国会議員とチベットに関するさまざまな問題について話し合います。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。